ンパンマン竜巻の頭をポンポン死体に対する反応集。お姉ちゃんの普段見れない表情いいよね。不正。目線が父とかお兄ちゃんに対するそれだよね。採択来てるのでは？原作に関しては賛否分かれると思うけど、少なくともこっちは明確に来てる前提で書いてると思う。ブラストと重ねてるところはあると思う。自分がやってることが本当に正しいのか悩んでて、でも下手に実力がありすぎるから誰も意見できなくて指針にしてきたけど、ずっと会えてないブラストにこれじゃダメだよって叱られたり、よく頑張ったなって褒められたりして欲しかったんだと思う。どっちも埼玉がしてくれた。だからこうやってハグを請求するんですね。しなかったから全開ぶつけますね。これは顔の汚れであって頬を染めてるわけではなく、こんなあどけない28歳やばいだろ。ラブコメよりこっちの方が落ち着くな。埼玉の遺伝子研究しようぜ。歳はお似合いじゃん。まだここから始まる関係だからな。始まっちゃった。埼玉はそもそも恋愛感情全くないだろうし、竜巻の方もこれ不正を求めてるとかそういう感じにも見えるが、そういう関係から恋愛感情に発展するのもそれはそれで好き。吹雪とくっつけたら万事よけなのでは？財布部いいなって思ってたけど、採達に指針変えていいか？採達というより達祭？でも吹雪の方がいい。止まった時間が進んで育ったりしない。これそもそも竜巻は情緒発達させるほどに他人とための付き合いなんてろくにしたことないだろうから、年齢関係なくこういう表情になっちゃうのはむしろ納得である。妹を応援したいのに自分の気持ちもあるから素直に応援できない。竜巻いいよね。埼玉が筋トレ始める前うんぬんを竜巻に話すの超きてない？なでこなんて言われるけど、本人が内心的になでなでや抱っこを求めていた場合はナイスコミュニケーションなのだ。本人がむちゃくちゃ強いから表に出ないだけで、内心ずっと叱ってほしい褒めてほしい子供のままってのはいい解釈だと思う。くっつかなくていいけど、たまに抱いてやれ健全なやつ。今までワンパンマンの同人誌とかどうなのって思ってたけど、これなら欲しい。竜巻のパワハラが完全に間違いかっていうと、吹雪の下で甘い汁を吸おうとしてるカスも実際いたから間違いではないんだよな。本当に頼れる男性を求めてるからな。竜巻視点で頼れそうな男はブラスとかキングくらいしかいない。どちらも竜巻には合わないかしお対応だから。竜巻はキング相手だと一応ちゃんと礼儀正しくっぽく振る舞うもんな。同格以上と認めてる相手はそれなりの態度ちゃんと取る。でもハグマントには実力認めてんのになんか突っかかる。甘えられる相手かそうでないかだと思う。ハゲのキャラは来やすく接しやすいし、悪口言ったらわかりやすく返ってくる。竜巻がキングに憎まれ口聞いても無反応か無難に受け流す対応で返されるだろうし。今回で分かったけど、竜巻はキングのことも実力者だと内心でも本当にちゃんと認めてたんだな。だってちゃんと人質救助第一に考えて、危険な時は最前線出てきて体張ってヒーローたち守るタイプだぞ。というか原作の竜巻もおそらく同じなんだろうけど、想像の100倍ブラストに対してなんか重くない？竜巻あれで小さい頃からずっとものすごい頑張ってたからな。吹雪への対応も厳しいようで、竜巻の知ってるあれこれ考えるとむしろかなり譲歩してるぐらいだし、こういうあどけない表情を見ると絶大な力を持っていてもまだ子供なんだよなと改めて思い出す。年齢的には大人になってしまったけど、肉体的にも精神的にも未だに見た目通りのままだと思うぞ竜巻。埼玉の成長曲線おかしい。妹にふさわしいか確かめないと。年齢的には社会人だけど、社会性を発達させるには環境があまりに過酷だったせいで、情緒的にはまだまだ子供だと思う。ピンチの時に現れる自分の手柄より人命第一的相手でも対話から入ろうとする落ち着きがある。実績もたっぷり。まあキングをヒーローとして認める要素は十分あるよな。原作の時来てるって言われてるの見てんなわけねえだろと思ってたけど、村田版だと真っ当に来てて困惑してる。原作だとこっから竜巻の出番一切ないはずだけど、どうすんだろう。大人になろうにも見習う大人と認められる人間がいない。子供の心のまま誰かを守る大人の役目を続けてきた。ダメな時はダメってちゃんと叱ってくれる大人と、いいことした時にちゃんと偉いぞって褒めてくれる大人が必要だったんだな。ブラストは会いに来てくれないし、キングはそもそも親身になってくれるほど人間関係もないしね。吹雪の知り合いにふさわしいかどうか見定めてあげる手の言い訳に、家に押しかけたりデートせがんだりする竜巻を見たくないかといえば嘘になる。妹のことも自分だけで全部なんとかしないとと思ってきたお姉ちゃん。ハゲの部屋にまた SQ が。普通にラブコメ要素は邪魔だと思う。埼玉があぐらかいてゲームしてる時に膝の上に座ってきて、下から埼玉の顔を見つめたりする竜巻なんか見たいか？そういうのがお話として必要か？
って話はまあ置いといて、見たいか見たくないかで言えばめっちゃ見たい。鬼サイボーグと竜巻とキングが同じ部屋に一体何が行われるんだ。子供みたいな顔してるな。年いくつなんだっけ。お父さんとかお兄ちゃんとかの全力出していい相手に全力でじゃれついてる。これからハゲにはヒーロー活動史上最大の戦いが待ってるのか。初めての志を共にする仲間たちとの出会いだからな。匂わせでいいんだよ、その程度で。再達の薄い本が増えてくれたら嬉しい。埼玉が竜巻にパパと呼ばれる日が来るのか。やっぱり女の子は強い男の子が好きなのね。ジェノスわかる。回想場面覗いても最新話の竜巻はなんか顔つきが幼く見えるな。兄と妹みたいな関係に見える。思えばこの漫画で女に鼻の下伸ばすキャラってほぼいないな。男に鼻の下伸ばすならいるな。ブラストキング、そして埼玉竜巻が認めている人類最高峰の実力者。全勝でボコられてたのにメンタル変わってねえ。金縛り聞いてなくてただ寝てるだけだろうな。最初は吹雪がヒロインの立ち位置かと思ってたのに。ヒロインらしい描写なかったよね。履いてる人履いてない日がある。待て、まだ20代だ。もう埼玉のお姉さんになってしまえ。評判良さそうだしラブコメ路線にしてほしい。更新してくれるだけでありがたいけど、ここ最近は待ち遠しい。俺は元から絶賛してたけどな。ホームラタが覚醒し始めたか、二度と読むことはあるまいと思っていたが、海外でも大人気らしいな。画廊編飛ばしてここ OVA でアニメ化していいよ。もう竜巻が活躍するシーンがないんだよね、悲しい。筋トレしてなかったら下のビールにも勝てなかったんだよな埼玉。筋トレ前にカニランテに勝ってるから下のビールくらいはどうにかなりそうな気もするけどね。カニランテはトラらしい。というか結局傷口開かないんだったらあの焦る描写いらなくね。少し不安が和らいだわ。いくら埼玉が主人公でも女っ気がないのは勘弁。次に竜巻ちゃんと会えるのはいつになることか。村田版なら竜巻単独潜入を書き込むでしょ。フラッシュ単独もついてくるが、この後原作通りに行くか知らんが、それはそれでも出番もるだろうけどな。一悶着起こして結果的に全部手に入れたい足がある。まあこれくらいならそこまで原作から逸脱してないし、そもそも原作から逸脱してようが面白けりゃいいんだ。竜巻を撫でて死なない人間がどれだけいるかって話だ。ブラストちゃんと責任取れ。竜巻に真正面から解ける人間なんかハゲマントくらいだからな。竜巻は目覚めてないだけで急速に目が育ってるんだけど、埼玉にはマジで何の脈もないのが寂しくもあり美しくもあり。埼玉25歳、竜巻28歳、ちょうど良い年の差じゃん。吹雪はヒロインって感じのムーブはそんなになかったけど、これは完全にヒロインだわ。ハゲは遅れてくるくせにこういう時はヒーローだな。俺はヒロインを竜巻にするからな、という村田からはねのメッセージだった。しばらくオリジナル日常編で尺稼ぐよ。ハゲタツがこんなもられるなら甘いはどうなっちまうんだ。恋人どころか友達すらいなかっただろうからな。竜巻あとは転がり落ちるだけよ。そりゃ超人同士のイチャイチャ書くの楽しいだろうよ。ブラストがはっきりと出てきた意味、竜巻の過去すべてが繋がっていく。上から目線っていうか、そもそもハゲって竜巻が子供だと思ってんじゃないの。なぜか吹雪に姉扱いされてる子供とか。竜巻ちゃん勝手に遊びに押しかけてもいいのよ。